植物にも感情がある。どうも、一斉です。かなり前にですね、僕が育ててるコケテラリウムにカビが出たんで消毒するっていう動画ですね、アップしてたんですけど、その時に使ってる殺菌剤ですね、ダコニール線っていう、ここにあるんですけど、僕これを使ってたんですけど、ダコニール線、これね、殺菌剤って種類が2つあるみたいでして、予防殺菌剤と治癒殺菌剤。予防殺菌剤っていうのはカビが発生するのをこう防いでくれる効果がある、殺菌剤みたいでして、まあ、僕が使ってるダコニール線とかはそっちのその予防殺菌剤の方に入るみたいなんですよね。僕もちょっと全然知らなかったんですけど、視聴者さんにコメントいただきまして、それで知った感じなんですよね。これ結構知らない方いるんじゃないかなと思って、これね、だって書いてるのか、見てもなんか総合殺菌剤みたいな感じで書いてて、普通にカビをね、殺してくれるだろうって思いますよね。一斉の動画、予防殺菌剤なんてこの書いてないんでですね、なんですけど、ちょっと僕も調べたら本当にそうみたいで、2種類あるみたいなんですよ。で、治癒殺菌剤っていうのはカビが発生してからでも効果がある。ベンレートも有名ですよね。ベンレートは治癒殺菌剤になるんで、カビが発生してからでも効果のある殺菌剤になるみたいなんですよね。インターネットで見てたら、治癒系だとコラトップとか、まあ結構ありますね。トップジン M とベンレート両方、これはちょっと僕も聞いたことがありますね。それ以外にも結構ありますけど、一般的になんか売られてるので、多分このトップジン M とベンレートの2つが多分有名だと思います。これ、治癒剤になるみたいですね。へぇー。いや、僕もちょっと知らなかったんですよね。僕と同じように知らないっていう人多分いると思うんで、ちょっと今動画撮ってるんですけどね、覚えとこうって感じですよね。動画にしたらもう忘れることないんで。予防殺菌剤と治癒殺菌剤。で、治癒殺菌剤っていうのは、予防効果ももちろんあるみたいなんですよ。で、予防殺菌剤っていうのはもう予防するだけの効果しかないみたいな感じ。だったら、もう治癒殺菌剤ばっか使った方がいいんじゃないかって感じなんですけど、それはね、僕も調べてみたら、予防殺菌剤は、なんかいろんな種類のなんかそのカビだったり病気に対してちょっと効果があるみたいなんで、カビが出てないうちから使うんだったら予防殺菌剤の方がいいみたいですね。で、治癒殺菌剤になってくると絞った感じの狭い範囲で効くみたいな感じみたいですね。一斉の動画、ちょっとうまく伝わってるかわかんないですけど、今日はそういう情報をちょっと皆さんと共有したいなと思って動画撮りました。僕ですね、 Twitter と Instagram もやってるんで、ぜひフォローの方よろしくお願いします。あとチャンネル登録ですね、ぜひよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。